どうした？キュー。にゃー。にゃー。にゃー。
つんないかな。ちょっと見えないかな。ちょっと遅くなりましたけども、木崎湖で平日に来たら寒ソロっぽいですよ。誰もいません。もう冬営業入っちゃってるみたいなんですけども、まだ水道は止まってないらしいんで、水とトイレは一応使えるらしいです。初めてTC サーカス TC のタープ連結して、あまりに広すぎてどこにいればいいんだかよく分かんなくなってますけど、ちょっとさっきまで猫にずっと攻撃されてて、改めまして乾杯。恵比寿。そんなに気温は下がってないみたいで、今日11月14日夜7時24分ですけども、持ってきた時計についてる温度計だと 7.1 度です。お醤油かけちゃう。わさびチョコいただきます。本当ブラウンマッシュルーム持ってきていて、スーパーでアヒージョでもしようかなと思って買ったんですけども、ニンニクは持ってるんだけど鷹の爪を忘れたっぽいんで、いっかってことで刺身でそのまま食べます。サラダでも食べますかね。ピヨッと。お、ちょっと大丈夫かな。じゃあ2本目ニンニクかな。よっと。札幌クラシック。俵屋飯店の餃子、生で1人前買ってきてますね。これを入れていきます。もちもちっとした感じで。
かやさんの餃子生で買ってくるとつけだれがちょっと見えないかな、つけだれがね一緒に入ってくるんで便利かなと。そしてね、自動炊飯出来上がってるっぽいんで、ちょっと水が多かったかな、ちょっと飛ばすな。本日のお肉は俵屋飯店さんで買ってきた、焼肉用の、塊ですね。前回来た時はこれカットしてもらってたんですけど、一応こうカットなしで、1枚肉のまま今日は持ってきました。少し減らして 250g、 多分厚みは少し薄くなったと思いますけども、大体一応焼肉用ですけども、スーパーとかで売っている、ステーキ用のカットとほとんど変わらないんじゃないかなと思います。まだちょっと肉温めてる状態なんでしばらく先ですけども、先週ちょっと飲みかけのワイン、安ワインを残りを持ってきたので、ちょっとこれ飲もうかなと。やっぱりこのままじゃ焼けないので少しカットしますかね。ちょっと
ワーガス使ってますけど、スポットでめちゃめちゃ高いですね。あまりにフジカルペットがあるんですけども、これよりもほんとスポット的な使い方なのでめちゃくちゃ暖かいです。足元は暑いですね。寒くなったんでちょっと幕の中で新しく南アのテントシューズを、ちょっと買ったんでね、履いてみようかなと。幕の中で過ごすのにこういうのがあると、ちょっと暖かいかなと思って買ってみたんですけども、あと今日他にイスカのシルクのシーツ、ほんと手に入るぐらいですね、片手で収まるぐらいのサイズなんですけども、寝袋、去年の冬にこんな感じで南アのあったかいやつを買ったので、多分これだとあんまりそのインナーに厚手のものを使わなくてもいいのかなということで、ちょっと奮発して買ってしまいました。ペラペラですけどね、多分このペラペラが一番いいのかなと思ってます。本当に薄い。